さあ行くぞ。すいません、単物お願いしていいですか。食べれるのは食べれます。ただ処理するの大変ですよ。めちゃめちゃ。いや、これ5本目ですよ、ここで。あ、そうなんですか。するのは楽しいですけど、その後が大変。
す。